優しい人を怒らせると、まず大前提として、優しい人は怒らないんじゃなくて、怒る感情を抑えているだけ。周囲との関係を壊したくない、波風を立てたくないという思いから、自分を犠牲にしてでも穏便に済ませようとする。その我慢にはいつか限界が来る。優しい人が本気で怒ると、感情を爆発させるというより、静かに離れることが多い。その人にとっては怒るより関係を切る方が正しい選択だと感じるから、あの人なら大丈夫と甘えていた相手が突然冷たくなる。この変化に気づいた時にはもう手遅れということが多い。優しくされるのが当たり前だと思われ、感謝もされず利用されていると感じた瞬間、一気に心を閉ざす。優しい人を怒らせてしまうのは大抵甘えすぎた結果、当たり前のように接していたその優しさがどれだけ尊いものだったか、失ってからでは遅いかもしれない。